こんにちは。阿蘇市食生活改善推進協議会一宮支部です。今日はアスパラの卵とじを作ります。教えてくださるのは大空さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、今日お料理が乗る器は、阿蘇市黒川にあります阿蘇坊窯、山下さんの作品をお借りしてきました。阿蘇坊窯のご紹介は番組の最後に、ありますので、そちらもどうぞご覧ください。では大空さん、はい、今日はアスパラ、アスパラはですね、阿蘇でもたくさん栽培されてますので、今日はアスパラを使って、はい、春の香りを入れたいと思います。はい、ではまず何から。アスパラをちょっと硬いところはピーラーでですね、はい、皮をむいて、うん、でそれを4センチぐらいの斜め切りにします。でそれをさっと茹でて、はいはい、ね、阿蘇市は、アスパラ県内でも有数の産地で、そうですね、ビニールハウスもね、はい、よく建って、その中でアスパラが育ってみると、はい、今ねニョキニョキ出てますね。出てますよね。緑のものを見ると春が来たような感じがしますね。元気が出ますフライパンを熱してですね、はい、油を入れます。はい、鶏のひき肉を炒めます。はい、椎茸はもう水に戻してやばいから、さっき人参を炒めます。はい、人参硬いからですね、はい、もうちょっと急ぐときは下準備のときに半分ぐらい茹でて、はい、はい、今ね、ちりめんじゃこが入ったので、カルシウムも入ったり。そうですね。はい、成長期のお子様とかにも、うん、いいですね。おすすめできますよね。おだしを入れます。はい、今回おだしは何ですか？ちょっとこれはいりこです。いりこ。はい、そして、砂糖。しじる、砂糖、醤油、酒、塩が入りました。はい、でこれでちょっと煮ます。はい、でよく混ぜてこれを回し入れます。はい、あ、色が加わるとまた鮮やかになりますね。美味しそう。ちょっと煮えていこう。色が変わってきてからまたこう混ぜて裏返していた、うん、じゃあすぐにはかけられたらダメ、はい、ある程度もう半熟ちょっと過ぎたらもう火止めていい、はい、余熱でですね。はい、はい、地産地消クッキングでは阿蘇市にある窯元から器を提供していただいています。今回は阿蘇市防中黒川にある阿蘇坊窯さんの器を使用しています。阿蘇坊窯さんでは阿蘇の自然のものを使用し、阿蘇を表現した個性光る作品が揃っています。